っくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、結界史の主人公住村義盛について、解説していこうと思うよ。作品のネタバレや結末について触れることもあるから、まだ読んでいないって人は要注意なんだぜ。それじゃ、ゆっくりしていってね。結界史の主人公である住村義盛は、住村家22代目当主の予定である中学3年生の少年だよ。確か、実家が結界師の家なんだっけ？そうだよ。幼い頃に、自分をかばって大怪我をした。幼馴染の時根に対して、後悔の念があって、もう誰も傷つけたくないという思いや、傷つく姿を見たくないという思いから、時根や周りの人々を守るために、強くなると決意するよ。いいやつだな。幼馴染の雪村時根に関しては、情報量がちょっと多いから後で説明するね。幼馴染で、ライバル関係の家にいるってことだけ、覚えておけば大体わかるよ。なるほどなんだぜ。そして、趣味はケーキ作り。好物はコーヒー牛乳ね。甘党なんだな。学校では給食以外は居眠りしているような男子で、他の生徒からは、くくも言えない疑惑をかけられるなど、成績は決して良くないわ。夜間に仕事をしているんだから、当たり前だとは思うが、仕方なくはないよな。考えるよりも前に行動してしまうタイプで、無茶な行動が目立ってしまって、精神的には非常に幼いと言われてしまうわ。ジャンプの主人公よりは、サンデーの主人公って、こんな感じのやつが多いよな。それはわかるわ。義盛はカラス森に愛されている子供らしく、カラス森の影響を多く受けているらしいわ。愛されている？どういうことだ？実はカラス森には石があるのよ。生きているっていうのか？カラス森はすごく力を蓄えた玉蔵持ちの人間を封じた土地で、生きた人間が元になっているの。封じ方が完全ではなかったから、見張りをつけたんだけど、それが、住村と雪村だったってわけ。なるほど。二つの家はそうやって成り立っていたのか。そして、そこに封じられているのが中心丸、と名付けられた幼児よ。これは狭間と木森の実施なんだけど、彼が気に入った人間が、カラス森の影響を強く受けるらしいわ。力のあるなしじゃなくて、人間的に好きかどうかって話なんだな。現に義盛は、カラス森から出たがっていたカラス森の石に対して、自分がもっと面白い場所を用意してあげると言ったことで、落ち着きを取り戻させているからね。人間的に好かれてもおかしくはないわ。そうやって接してくれる人間が、何より大事だよな。幼馴染の時根とは、どういう関係なんだ？ライバル関係の家の子供であり、義盛の好きな人ね。青春だな。雪村家22代目予定の女の子で、高校2年生ね。義盛よりも年上なんだな。容姿端麗のために、男子からの人気が高いけど、色恋沙汰に疎いのか、気づいている様子はないわ。両思いになれる日は来るのかな。どうでしょうね。すべてが終わって、後継者争いがなくなったことから、時根は、数学教師になりたいと語っているから、案外、普通の人生を歩んだら、義盛とは結ばれないかもしれないわよ。夢のないことを言うなよ。さっきも言ったように、義盛が強くなりたい、と願った元凶でもある人物ね。確か、大怪我をしたんだっけか？11歳の時に義盛をかばって右腕に傷を負ってしまい、今でも当時の傷が残っているわ。義盛のそういった思いには、時根は気づいているのか？気づいているみたいよ。ちょっと重荷だよな。年長ということもあって、後先考えずに行動しがちな。義盛の手綱役でもあるわね。姉さん女房って感じなんだろうか。そうかもね。責任感も強いし、冷静だけど、時には義盛も、驚くくらいの無茶な行動をとるわ。そういう展開の時って熱くていいんだよな。それはわかるわ。義盛の能力としてはどうなんだ？潜在的なパワーは大きいんだけど、テクニックが伴ってないから、結果的に力押しになってしまう感じね。なるほど。そうなると、テクニック面で言えば、時根の方が上なんだな。そうね。ただ、絶海と呼ばれる技を使うことができたり、深海と呼ばれる、政盛よりも高次元なものを使えたり、主人公らしく、ちゃんと成長するタイプよ。主人公はそうじゃないとな。深海は、白いドーム状の超巨大な結界で、義盛が拒んだものでさえあれば、人やあやかしなどの、物体やその術は愚か、対象の人物が傷ついているという、義盛にとって受け入れられない事象でさえも、
拒絶して無に帰してしまうの。は？つまりは、片腕がなくなったりしても、その事実を拒絶すれば、治るってことか？腕がなくなった事実がなくなるから、そういうことになるわね。とんでも技だなぁ。言ってしまえば、効果範囲内を、吉森にとっての完璧な世界、に変えてしまうのよ。時森曰く、領域をすべて初期化して、自身の思い通りに組み直す。神に近づけると言っても過言ではない術だそうよ。そりゃそうだろ。自分のご都合エリアってことだもんな。最初は感情に流されるまま無意識に発動していたんだけど、時森の修行によって展開範囲と効果の及ぶ対象を、ある程度は自由にコントロールできるようになったわ。そうじゃないと、敵に少しでも情があったら、回復させちゃったりするもんな。そういうことね。少し話が進んだ後は、中心丸の力を借りることで、ほぼ万能の結界となったわ。僕の考えた最強の世界が完成しちゃったのか。まあ、普通の人間が使えば身を滅ぼすくらいの負担がかかるし、吉森であっても、長時間の使用は体に負担がかかるから、滅多なことでは使えないと思うけどね。これがあれば医者になって、富士の病も治せるとか思って、すみませんでした。一般人の前では使うことはなさそうよね。そりゃそうだよな。他にも、シグマと呼ばれる無双の管理者を、出現させることができるわ。無双ってなんだ？心を何事にも定めかない、まさに無の状態にして、自分の精神状態によって力がぶれることを防ぎ、力のみを純粋に発揮することができるようにすることね。よく、時代劇？とかで、心を無にして、みたいなことを言うよな。そんな感じか？そうそう。平たく言うとそんな感じで、通常時よりも、術の強度や精度が格段に向上するわ。無にするって難しいよな。そうね。座禅を長く組みながら戦闘するみたいな感じだから、相当な鍛錬が必要だと思うわ。難しすぎるんだぜ。そして、それを完成させた状態が極限無双ね。必殺奥義みたいな感じだけど、実際は状態なんだよな。吉森が使える状態なんだけど、自分に理想的な無双の状態を決めて、それに合った管理者を出現させることが条件なの。それで呼び出されたのがシグマか？そういうこと。召喚された時は白と黒の縞模様の入った正六面体で、形を変形させて、蛇や道化、鳥になったり、小さくコンパクトになったりすることもあって、これといって決まった形がないわ。そうなのか。なんでこんなに変化するんだ？吉森が未熟だからか？いいえ。逆に吉森の強さを表しているのよ。どうしてだ？決まった形になった方が強そうじゃないか？この不定形は、吉森の力の底がまだ未知数で、まだまだ伸びしろがあることを表しているのよ。なるほど。言葉遣いは乱暴で、ケケというのが口癖ね。想像から生まれたものなのに、本人には似ないんだな。どうかしらね。案外似ているかもしれないわよ。吉森の本当になりたい姿だったりしてね。そういう考えも面白いかもな。そういえば、吉森は心を読む独身術が使えるのよ。考えていることがわかるってことか？端的に言うとそんな感じね。便利な能力じゃないか。吉森も一時期はそう思っていて、異性に興味を持ち始めて、恋に敏感な年頃の吉森は、クラスの女子から、完全にノーマークな状態なんだけど、そんな女子たちの心を、興味本位で読んでみるの。どうなったんだ？結果は散々なもので、給食にコーヒー牛乳が出てくるときに、最もパワーを発揮する疑惑が浮上していることを知るわ。完全に同年代として見られていないっていうか、どちらかといえば、小学生男子くらいに見られているな。そうなのよね。実際、本人は授業をほとんど寝て過ごしていたり、結界師の仕事で大怪我を負って休んだりするのが頻繁だし、勉強しているかと思ったら、お菓子のレシピを書いていたり、そんな行動ばっかりだからね。ノーマークであってもおかしくはないと思うわ。ショックだっただろうな。どうかしらね。時根にそう思われていなければ、何でもいいと思っていそうだけれど。好きな人からの寵愛が受けられればいいってことだな。結局のところ、吉森は家督を継ぐのか？さっきも言ったように、カラス森が完全に封印されたことから、結界師として家督を継ぐ必要はなくなったのよ。そうなのか？母親を犠牲にはしたんだけどね。カラス森暴走の原因である、中心丸を、吉森の母親が、一緒に異空間に封じたことによって、
すべての事件は収束したの。吉森としては、それはどうなんだろう。最初はすごく反発していたけれど、最終的には、お母さんの意思を尊重して、お母さんを残して、完全に世界を封印したわ。それが一番いいと思ったのかもな。で、正統継承者の使命とか、運命とか、様々なしがらみから解放されたんだけど、結果としてどうなったかは書かれていないわ。てっきり長編漫画にありがちな、結婚とか、後日談とかあるのかと思ったぜ。時音と共に普通の学生らしい日々に戻ったところまでは、書かれているけれど、時音と吉森が結ばれたとか、そういったことは書かれていないわね。あとは、吉森の夢である、ケーキのお城を作るも、実現されたかは書かれていないわ。そんな夢があったのか。物語の当初からあったわよ。ストレスが溜まると、たまに巨大なケーキを作ったり、時音が好きだから、チーズケーキ焼いたりしていたもの。ストレス溜まると、発散のために何か作る人いるよな。さて、ここまで住村義盛。彼について解説してきたけど、どうだったかしら？結構知らないことも多かったし、アニメを見たのも昔だったから、忘れていることも多かったりして、面白かったんだぜ。昔に見たアニメや漫画って、途中で途切れていたり、結末までは覚えていなかったりするのよね。そうなんだよな。でも、このチャンネルを見れば大丈夫よ。覚えていない大まかなことから、小さな豆知識まで、様々なことを紹介していくから、楽しみにしていてね。動画が面白かったら、高評価、チャンネル登録などしてくれると嬉しいんだぜ。それじゃ、ご視聴、ありがとうございました。